どうもこんにちは。モンチャンネルのデカモンチです。さて、今回は3回目のソロキャンプ行っていきたいと思います。まあね、今日なかなか天気がいいんでね、ということでソロキャンプにね、出かけてみたいと思います。天気がいいんでね。うまっ。
ただきます。うめっすわ。